何してきたの？殴った奴の服にこっそりガムつけてあった。やられたらやり返すべきだ。あんたの問題じゃない。俺がムカつくんだ。だからやり返しといてやった。ざまあみろ。あいつは服についてるガムに気づかず生きていくんだ。アキ君も死なないでね。